少しだけ不思議な普段のお話。美咲と机の間に事件、落ちこぼれた君もね気づき、あの子も同じ雲の下で暮らした事件、そこによ事件。夏休みの観察日記何にするか決めた？あ、それがまだ決まってない。私もよ僕はこれだよ。この動物たちちょっと変わってるでしょ。かわいい。え、よく見るとかわいいわ。そう、こういう珍獣をキモかわいいって言うんだよ。確かに癖になりそうだぜ。特に僕が気に入ってる珍獣はこいつなんだ。うわ、これネズミ？どう？本当だ、気持ち悪いけど可愛い。でしょ？裸デバネズミはアフリカのサバンナの暖かい穴の中で暮らしているから体毛がないんだ。弱々しく見えるけど老化しにくくて30年も生きる長寿ネズミなんだって。へー、面白そうだな。よし、俺も。ダメダメ、動物は本物を見ないと。僕は今日パパに世界珍獣展に連れて行ってもらうから、マキ、君たちはデンデン虫の観察でもしてれば。珍獣を生で見たい？夏休みの宿題のためなんだ。頼む、ドラえもん。それならいいものがあるよ。動物ショートステイカード。何それ？このカードは好きな動物を。動物が何ですって？何でもありません。ママは動物が大嫌いだから。このカードは好きな動物を自分の家に呼び寄せて触れ合ったり観察したりできる未来の動物レンタルカードなんだ。どんな動物でもレンタルできるのか？試しにやってみよう。珍獣あった。滞在時間はとりあえず3分にしとこう。これで完了。今すぐ君の家にショートステイできる珍獣テングザルがいるよ。お部屋の環境を整えて待っててね。お、テングザルか。環境を整えるって？動物によって暮らしやすい環境が違うんだ。暖かい場所だったり寒い場所だったりね。だから部屋に呼ぶときもその動物の居心地のいい温度や湿度にしておかなきゃならないんだ。テングザルが住んでいるのはボルネオ島のマングローブの林か。環境アイディスプレイ、これで部屋の温度や湿度を設定する。何？なんだこりゃ。うわ、蒸し暑い。これもいるかな。そりゃなんだ。テングザルの遊び場だよ。準備できたね。来た。え、玄関から？はい。まずい。友達が来ただけだから。友達？ママはおせんべいでも食べてて。テングザルだ。気に入ってくれ。
れたみたいだな。この鼻、このお腹、まるでおじさんみたいだね。あー、どーん。ショートステージ間終了。お友達とさよならしてね。もう帰っちゃうの？ショートステイだからね。面白い。じゃあ次は裸デバネズ。何だよ。まずいよ、ドラえもんはネズミが嫌いなんだから。何ごちゃごちゃ言ってるの？いや、何でも。そのカードちょっと貸してくれないか？スネ夫にも見せてやりたいからさ。あ、いいけど、むやみに呼んじゃダメだよ。わかってるよ。スネ夫の家だったら広いし、部屋ごとにエアコンもあるから自由に温度も変えられるな。あ、でもスネ夫は今頃珍獣店に行ってるよ。あ、そっか。スネ夫？どうしたんだよ、そんなにしょげて。それがパパの仕事が終わらなくて行けなくなっちゃったんだ。今日までしかやってないのに。ちょうどよかった。え？ショートステイ？珍獣が？うん。たっぷりとお友達になりたいから時間は2時間にしておこう。うん。今すぐショートステイできる珍獣のお友達、星花モグラがいるよ。これモグラ？星花モグラ。お部屋の環境を整えて待っててね。住んでるところは森の水辺の地下だからこのくらいかな。湿度は、何ぼさっとしてるの。星花モグラは地下に潜るのが好きだからね。来た。はい。うわあ、本当に星花モグラだ。あ、こっちだ。僕の家にあの星花モグラが来るなんて。俺たちのおかげだぞ。キモかわいいね。今すぐショートステイできる珍獣のお友達、ウサギコウモリがいるよ。ウサギコウモリ？ウサギコウモリだって。住んでるのは薄暗い涼しい洞窟って、こんなのどうすんだ。ちっちっち、うちを舐めないでよ。ガレージなら薄暗いよ。空調も完備してる。うわあ、コウモリなのにウサギの耳だなんて、キモかわいい。キーキー、もう変な声出さないざます。氷はこれくらいでいいかな。きたー。わーい、ズキンアザラシだ。なんだ、ただのアザラシじゃねえか。うん、鼻が膨らんだ。ズキンアザラシのオスは敵を威嚇したりメスを誘ったりするときに鼻を膨らませるんだ。おおおお、もうお下品ざますね。うわー、すごいすごい。よし、シャンちゃん呼ぼうぜ。あああ、レンタル動物の請求書が、こんなんに。ミツオビアルマジロだ。じゃあこの部屋に入れて。おい、コモドオオトカゲが来たぞ。うおー、じゃあこっちの部屋に。おいしくなれ。ん、あのス
寝ちゃまったらこんなところにボールなんか置いて。なんか聞こえた？別に。今すぐショートステイできる珍獣のお友達、裸デバネズミがいるよ。ついに。なんで？なんでじゃないよ。レンタル料だって安くないんだぞ。だいたい君は。裸デバネズミ。ね、ネズミ！にゃたくさん呼んでくれたから大サービス。カピバラとヌートリア、どちらもネズミの仲間だよ。次のおすすめのお友達はお耳飛びネズミ。未来がどうとか理想がどうとかブランコに揺られふと考えてた。嬉しい悲しいどっち、正しい間違いどっち、夕日に咲かされ伸びた影